倒した。あ、不死の遺骨手に入れた。やった、雷の杭、イエーイ。じゃあ次はデーモンのロボこっちじゃねえし倒しに行こう。で、デーモンのロボ、まずは近づいて裏をかいくぐって2発、その後離れる。で、離れてこれをちょっと横振りしてくるから、これをうまく避けて2発で、これを避ける。 OK で、遠距離、これはいけるか、いけるね。で、1、2で一回離れよう。距離を取って詰める、この方向がねいいと思うんだよね。本当だったら、いやこれまずいな、なんかいけるか、いける、これ一発で止めとこう。よしで、2回目ドーンが来ないか。で、ここはこのまま食らった、まずい、やばい、逃げろ。これ2本の、もう1本か。一撃の重いやつの方がいいと思うんだよね。しまった、これ場所がない。よし、さすが黒騎士。逃げろ逃げろ逃げろ、距離を取れ。ガードした方がいいんじゃないか。あ、大丈夫だ、意外に範囲が狭い。これはよし、大丈夫。さすが黒騎士の盾、マジで炎カット率が高くて助かる。これはこのまま振りと同時に逃げろ。よし、 OK、 これノーダメで切り抜けられればかなりでかい。これガードだな、黒騎士の盾だったら全然食らわないどころか、間があるね、なんか判定スカスカなところがある。これ食らっちゃうんだよな、いってー強い。リベンジ、まずはこれが来るから、で1、2、3いけるかな。でホイッと逃げて距離を取る。で、走ってきたらこれが来るんで、いて1、2、いて、いて、危ない、痛くない。食らってんだか食らってないんだか分かんない。で、これもう一回縦振りトンガ来ない。あ、大丈夫だな、これ意外に大丈夫だということが分かった。周りがそんなに広くない。この地面炎はきついよな。で、逃げて回復。この位置はどうだ。あー、ちゃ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 、あっちいいけど、黒騎士の盾でガードすればなんとも耐えられる。で、1、2、逃げよう。真下にいる時のブレスがどうしても避けらんないんで、このブレスは一応盾を構えておいて受け切れる。黒騎士の盾マジいいわ。よし、1、2、3はやっぱりきついんだよね。そう、これね、炎モードになるんだよね。で、これはできればデーモンを壁にしてやり過ごす。まあ、そこで追尾性能は高くないんだけど、できたらこいつと同じ方向にドンで1、2来るかな。ローリング、結構裏で練習したで、またこれが来た時はちょっとまずい。で、真下にいるのはこのデーモンに関しては危険。これも炎上がってんのかな、めちゃくちゃ上がってんな。あ、いって、この裏側にも来るか。
で、これはだからこのままいける、一発で止めとこう。で逃げる、回りボア、回りボア結構きついよね。で向かってきたら時計回り、時計回りで振りを見て1,2で逃げる、いってちょっと食らったけどそこまで大ダメージにはならない。でここはあいつが魔法を唱えている間に1回施しをやって、で縦に切り替えて、でまた同じくこれ今の危険なローリング、ちょっと怖いと思ったらローリング、でちょっと待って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 逃げろ、真下にとどまるのは本当ダメ。え、これはちょっとわかんねえ、モーションがわかんねえな。これ炎でしょ、炎がかなりやばいんだよな。うわ、一応このデーモンの死骸の塊を壁にして一応縦構える、 OK、 段差があるから来ないか。で近づいてきた時は振りが来るんで同じ方向に逃げてドンと同時にローリング、これかわせるかかわせないかでだいぶ違ってくるんだよな。で本当だったらこの時ね弓とかもなんか打てそうだけどそんな余裕はない、歩いてれば多分大丈夫なんだよね。うん、そこまですげえ追尾してくるわけじゃない。え、なんだなんだ、こっち来る、ちょっと待って、危ない、向かってきて、できれば走ってきてほしいんだけどな。これ上に炎が来て、これをね壁にしてれば基本大丈夫で、この間に走ってくない。オッケーオッケーオッケー、走ってきたところをだからこう近寄って1,2でドンは逃げる、よしよしよし、なんか怪しかったけどダメージを食らわなければ大丈夫なんてことはない。だよな、ほんと弓打てそうなんだけど。で走ってきます、で1,2逃げろ、よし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 、消えるからもうローリングがかわせてるんだかかわせてないんだかよくわかんない、攻めすぎないことだねこいつは。で障害物がやっぱりあるからそれは利用していこう、やばい、これもちゃんと一応盾を構えてくる、 OK。 さて近づいてきたんでこの端っこを狙って一緒にクルリンパ、はいはい、でドンはローリングでいけば回避できる、あと4分の1くらい、とりあえず走る必要もない、歩いてればなんとかなる。で来ました、で一緒に回ります、1,2ドン、やばい、食らったらちょっとマジで距離を取る、で回復、まだエストは大丈夫、余裕がある、めちゃくちゃ来てんな。でこれも一緒に回ります、1,2,3,4,5でここは押し切る、あ、大丈夫大丈夫大丈夫、これなんかこうなるんだよね、オッケー、いやーデーモンのロボーのソウルゲット。やっぱり動きを覚えるってめちゃくちゃ重要だよね。でかがり火、倒すと基本かがり火があるからめちゃくちゃ近いところにあるよね、それ考えると。なんかどっか開通しないのかな、一回座ってみる、座ると変化が起きるとかってあるからね。
あとこのローウォーのソウルが何に変わるか見たい。炎系のデーモン、いやデーモンの死骸がめちゃくちゃあるね。こいつはずっと一人ここにいたのか。これちっちゃいデーモンかな。あ、デーモンの子供、ヤギ頭のデーモンみてえだな、こうやって見ると。なんもないよ。デーモン遺跡の奥に行くのかな。でも順番的にはね、あのなんだっけ、骨の野郎、覇王オニールだっけ、あいつも倒しておきたいんだけどな。先にデーモン遺跡を探索するか、覇王オニールを倒すか。道順的にはオニールで、レベルアップかな。で今のところ筋力24で、筋力24になったってことは煙の体験だっけ、あれが取れるんだよね。ちょっと玉座行こう。どこだ、あっちか。でソウル、デーモンの老王、苗床の斬死、へえ。デーモンの老王をまず見よう。デーモン、はぐれデーモン、デーモンの老王。あ、やっぱ土だよね。離力が必要なのか。離力10、ここら辺は見たよね。デーモンの老王は大土、指輪は特にないから、これ欲しいんだよね。今のところ使えるようになったからレベル上げて、いやー欲しいな。攻撃力でもそこまで高くない、無強化だからね。いや取っちゃおう、これちょっと欲しい。形がアルトリに若干似てる気がするけどでいつものこの飛び降りで戻る。で、まあ、ダークソードでいくか。ダークソード軽いっていうところがかなりいい。で、老騎士の体験、老騎士でいいのかな。 73.8 か、重くなるなやっぱり。何かを外さなければダメ、手を外さなきゃダメか。うん、体験の振りだな。あ、そこまで重くない気がする。 R2 次、若干のためはあるけど、まあ、縦振り、あ早いな。これは下から上にか。戦技がなんだっけ。おお、回転スラッシュだこれ使い物になるのかよくわかんないけど、まあいいや、鍛えよう。でこれソウルの錬成だから、多分あれなんだ、結晶トカゲが落とすやつだと思うんだよね。武器強化、そっか、結晶の鱗か。結晶の鱗でこれやるでしょ。派生はできないよね、どう考えても。変質はできないはず、できないね。やっぱりいわゆるユニーク武器的なものだから。でプラ1の3個かじゃなくて2個で、ソウルが足りない。来たよ、ちょっと砕くか。ゆえ800、何ソウルだったっけ期待のに。あ、いけるね。2000じゃなくて1872ソウル。プラ2にして185の73で、次が4か。3にするのがかなりきついな。でも3にすればだいぶ攻撃力上がるね。これが260、いやクレイムは強えな。やっぱり260で、これがでも259くらい、258か。まあいいでしょう。よし、これで OK。 ちょっとデーモン遺跡進みますか。じゃあち
で、指輪的にはこれでいいのかな。技量高める、ハベル、あ、鳳凰が、まあまあまあ、別のものにしてもいいのかっていう感じか。まあ、とりあえず鳳凰にしとこう。で、腕が全然ダメだから、一旦これを装備できるようになったんで、あとまた、重量を上げていきますか。体力か。体力を上げていかないといかんせん装備ができない。で、厄介なやつはやっぱり処理していきたいんで。ほら、くそ、ゴリ押しすぎた。いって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 、今あれだからね、残り火状態。あっちいきなり死ぬぞこれ。まだ生きてるか。なんだこの火球みたいなのは。え、なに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 。むちゃくちゃイスト使ったんですけど。下に行こう。げっ、なんだ、え、なにこれ、罠的な話。いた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 、いた、やっちゃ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 、引っかかってる引っかかってる。なんなんだ一体これ。多分さっきの上に出てくるよね。前方に何かいる。ネズミか。行って。え、これなんだ。え、何この、あ、草畑なの。上に何かいるとか。いないな。行って。クソ、ネズミめ。行って。幻の壁があるって言って、本当かよ。げ、本当だ。ありがたい。ちょっと一回施し使おう。てか施しもなんかもうそろそろ微妙になってきたよね。で、左があるから先生。え、何、クラーナの呪術書。マジか、クラーナ。え、雲これ。じゃあクラーナって別に雲じゃなかったよね。雲になっちゃったのかな、最終的には。溶岩地帯だよ。え、これ落ちたら死ぬ。いやいやいや、無理でしょう。いや、これ無理だよ。代々がないと無理なんだけど。そうだよね、デーモン遺跡だからそういう感じか。黒焦げ代々が欲しいんですけど。下にネズミがいるな。下は落ちていいものなのかどうか。あれ、逆にデーモンがいる。ちょっと弓で。ん？どうなってる。あ、来たか。弓対火。これがあれか。なるほど、あの呪術なんだな。炎をひたすら打ってくる。てか下に落ちなかった今。あいつ、もう一回使っちゃおう。あれ厄介だな。まあ、いっか、ほっとこう。で、一応こっちも行けるんだよね。なんかどんどん下に来てんな。ん？全然見えなかった。よし、OK。で、これって向こう行けない？溶岩地帯落ちたらもうマジ死ぬからね。今の俺の状態だと。ネズミがいて、こっちはいけない。左、デカネズミ。オッケー。この先幻の壁。え、こんなに幻の壁あるの。待って、なんかいる。なんか落としたよ。上？あ、上か。上だったら大丈夫だよね。
かけら、かけらっていうか大かけさん、今ちょっとこれにしちゃったっけ、ネズミが超いっぱいんだけど、こっちも大事。あ、あそこに例の、待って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 、ネズミやべえだろお前ら。もう2人はね、2人っていうか2匹はきつい、ゆえも知らぬ旅人のお前か、さっきやったやつだ。やらせん、やらせはせん。もう一発か。今炎にダメージが通った、かけら、でこっちはもうあれか、さらに後ろあるとか、嘘マジで。ただスーパーバジリスク地帯なんだけど超やだこいつ、弓でもうちょっと前に出ないとダメ。どこ行くあいつ逃げてった。行くか、ここだったらまだ大丈夫。イザリス、マジでデーモン遺跡だな。真下に、だだだだ、ちょ待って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 、これやばくねえか、ここにとどまるのやばくねえか。逃げろ逃げろ逃げろ、ちょっと一回距離を取る。これがまずいんだな。よいしょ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 、何匹いるんだよマジで。呪いを一回、ダメージを蓄積を解かなくては、防戦に一本になるけど、うん、登っちゃっていいのか、下へ下へ来てたけど、幻の壁とかを通過しながら来たからね。ジャンピングのやつは大丈夫、よし、一体ずつ処理すれば、あれを取りたいんだよね、アイテム。ジャンピングしろ、ジャンピング、よし、ジャンピングは大丈夫で、あと何匹、あそこにいるな、ほら、バジリスク自体は3発か。うわー、うろこ、よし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 、マジ貴重ってか、ここにすげえ溜まってんな。こっち側はもうあれか、アイテムないか、じゃあ。両方ともジャンプしろ。よし。バカだ。手玉だぜ。やべえやべえ。めちゃくちゃ溜まってる。危ねえ。よし。こっち側、ん、待って。今なんかいなかった？大丈夫か、この月で。逃げろ月、やべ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 、よし来い、無駄、んー、ないか、大体、あ、これこっちからも来れるんだね。地形を本当に把握してないからな。今いなかった。下へ下へ来ちゃってるけど。あ、ここネズミがいたところか。で、こう来て。あ、で、あっち行って幻の壁と結局こっちは繋がってるんだな。でも鎖の鱗だっけ、あれが手に入ったのはでかい、あと1個でプラス3にできるよね。で、台掛けが手に入ったからダークソードをもうちょっと鍛えよう。ダークソードとこの
体験をうまく両方運用していこう。これ下って溶岩地帯だよね。ガラガラガッシャンとか。げっ、黒騎士がいる。黒騎士はもう大丈夫。落ちろ黒騎士よ。お前はその溶岩に焼かれて死ぬんだ。どう、何、大丈夫なところがあんのか。あは、なんか大丈夫地帯に行ったっぽいな。まあいいや。黒騎士の体験欲しいな。あ、全然大丈夫そうだね。あそこにいるわ。見える、微妙に。心折れた戦士のソウル。弓当たるかな。一発撃ってみよう。無理だったら鷹のやつ。24来た。あいつ死んでいった。アイテム落としたっぽいよね。確定ドロップだったらやだな。あ、で上に行ける。え、めちゃくちゃ上に行けるぞこれ。見た感じすげえ、かなりの高さだったけど。どこへ出るんだ。例によってかがり火が欲しい。いや、めっちゃ登ってるぞ。え、なんだなんだなんだ。あそこにアイテムがある。ちょっと先にこれ取ろう。大丈夫だよ、これ落ちても大丈夫だよ。竜騎兵の闇。闇とか弓ね。竜騎兵の弓って魔法がついてなかったっけ。まあ、ダークソウル2だけどさ、その話は技量18で扱えるかどうかだね。ちょっと見よう。今ロング棒でしょ、使える。どっちかっていうと筋力か。110の27 82の12、超重いんだけど。重量4に対して 6.5、 これ装備するだけで 78.1 になる。あ、てかこれ外せばどうだ、 72.3 か。いや、やっぱり体力をちょっと鍛えるのが急務だな。装備できないものが多すぎる。ん？これ、あ、もしかしてあの投げてきたところじゃん。巨人がいるのか。またあの超邪魔のやつ。どこだ、どっから、どうやってるんだ。いった、くそ、いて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 、全然ダメだ。どっからどう行けばいいのかがわからん。これはどこだった。これだって向こう行けないよね。こっちから来てる。あのアイテム欲しい。マジ許せん。これなくなればだいぶ楽だよな。ゆっくり探索ができる。車輪、マジかよ、車輪がいんのかよ。さすがだな。お供としては申し分ない。めちゃくちゃ転がってんだけど。いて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 、外国もいいのか、普通の。なんでこいつ後ろ向いてんだ。ちゃんと縦受けして3発か。振り的になんかダークソードにしとこう。ちょっとまだ火力が微妙。いや、ダークソードも攻撃力は弱いけど振りがね早いからね。でさらに手を装備することができる。ダークソードめちゃくちゃ軽いな、そう考えると。車輪はガチ危険だから解除しとこう。ちょっと待って、怖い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 。一体ずつ一体ずつきちんと。いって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 。ああ、振りやすい。本当に振りやすいダークソード。車輪の盾2つも手に入れたんだけど。
全部で。エストがあと2つだからね。回復の施しももう使っちゃってあるから慎重にいかないと。ん？一体ずつ一体ずつ相手しよう。極拳を二刀流か。1、2、3、4。やばいやばい、やばい、やつえ。ここまで来てか。ちょっと台掛けを手に入れたんで、一回棺行ってダークソードを鍛えられればもう一段階鍛えよう。じゃあダークソードをプラ6にしますか。はい、あれ、ちょっと待って。 OK で、次がかけらが2つか。かけらが1つあればあと鍛えられるね。今が250くらいか、攻撃力。いや、ダークソードで250、これで触れればだいぶいいな。よし、じゃあまたデーモン遺跡に戻るか。どうしようかな。あいつに挑むっていうのもありだけど、まあいいや、ちょっとデーモン遺跡もう少し探索しよう。はい、というわけで、さっきのところね、どうやって行ったのかもう分かんないけど、ちょっともう少しデーモン遺跡を探索していきたいと思いますので、今回はこれで終了します。最後までご視聴ありがとうございました。チャンネル登録、ツイッターのフォローしていただければ幸いです。